私メイドをしております、フェリシアと申します。羊のジョーカーと申します。以後お見知りおきを。それでは早速シリーズ最新作ファイアーエンブレムイフの新システムの紹介をさせていただきます。今回ご紹介するのはマイキャッスルでございます。それでジョーカーさん、マイキャッスルとはどのようなものなのですか？マイキャッスルとはご主人様が作るご主人様だけの城、省と省の間に訪れるいわば拠点でございます。これがマイキャッスルですか。立体的になりましたよ。なんだかとってもワクワクします。見渡す限り360度ご主人様のお城でございます。臨場感があります。これからご主人様が作り上げるマイキャッスルはどのような眺めになるのでしょう。楽しみです。それではこのマイキャッスルを詳しくご説明させていただきます。ポイントその1、好きな設備を配置してみましょう。私も作ってみたいです。まずはマイキャッスル内を散歩してみましょう。お散歩お散歩。ジョーカーさん、この建物は何ですか？こちらはマイルームでございます。最初から立っているご主人様の部屋でございます。畑です。調べてみましょう。野菜をいただきました。食事などで使用できる食材が手に入ります。キラキラした池があります。鉱石を手に入れました。鉱石は武器の錬成などで必要になってきます。このように入手した食材や鉱石はご主人様のマイキャッスルだけの特産品でございます。プレイされるご主人様によって変わるということですね。今度は武器屋を建ててみましょう。お好きな場所へどうぞ。入り口はこちら側にと。えい、できました。来たのか。あれ、リンカさん。マイキャッスルでは仲間になったキャラクターたちが店番を手伝っています。戦闘に役立ちそうな武器が揃ってます。武器へのレベルを上げるとさらに強い武器も購入可能でございます。それでは続いて道具屋を建ててみましょう。アイテムがいろいろあります。これでいつでも買い放題ですね。便利だからといって買いすぎにはご注意ですよ。次はアクセサリー屋でございます。手に入れた素材を使ってさまざまなアクセサリーを作ることができます。ご主人様、それもいいですね。あれ、そのお面はカカシさんです。そのまま戦っちゃうんですか？はい、そのまま戦います。こちらは食堂でございます。今日は私が料理当番ですよ。食材を選んでください。うまくできるか心配です。大丈夫でしょうか？どうぞお召し上がりください。申し訳ございません。やれやれ、料理もできないのですか？メイドとしていかがなものでしょう。普通は料理を食べればパラメーターは上がりますが、今回のように一部下がることもあるようですね。さらに闘技場では鉱石や食材をかけて試合が行えます。いけ、やりました。紫水晶ゲットです。こちらはくじ引き屋でございます。当たれ当たれ。おめでとうございます。強そうな武器が当たりました。この他にもご紹介していない施設がまだたくさんございます。プレイした時のお楽しみです。続きましてポイントその2、仲間と触れ合ってみましょう。仲間になった皆さんもマイキャッスルにお住まいなのですね。
こちらは温泉。戦いの傷を癒し、仲間との絆を深める場でございます。あ、私は見てませんので。たまには裸の付き合いというのも悪くありませんね。こちらは清流リリスの神殿でございます。このマイキャッスルを守護する私たちの仲間です。食事あげてみますか？いいんですか？肉や野菜などお好きな食材をどうぞ。はい、食事メニューによって育ち方も異なりますので、しっかりと計画を立ててお育てください。こちらは初めにもご紹介いたしましたマイルームでございます。ここでは仲間たちとの友好度が高められますよ。わあ、素敵です。私もお邪魔させていただきますね。ご主人様、このように絆が深まります。なんだか私の方がお世話されちゃってるみたいで。同じように男性とも。じきじきに触れ合う機会をくれてとても光栄だ。失礼ながら私も。ジョーカーさん？私はいつでもあなたのおそばにおります。仲間と絆を深めることで戦闘を有利に進めることもできます。いいこといっぱいですね。ポイントその3、他のプレイヤーと交流してみましょう。ジョーカーさん、どうすれば交流できるのですか？すれ違い通信を使います。あ、お客様がいらっしゃいました。話しかけてみましょう。はじめまして。この方のマイキャッスルにお邪魔することができるのですね。はい、他のプレイヤーのマイキャッスルを訪問するとキャラクターたちとお話ししたり、お店でお買い物をすることができます。ジョーカーさん、見たこともない強そうな武器が売ってます。すれ違うプレイヤーによって取り扱う武器のレベルも様々。しかも白夜王国と暗夜王国では売っているものが全く違うのです。それは要チェックですね。その他にもそこでしか手に入らない特産品もあります。いろんな方のマイキャッスルを訪ねてみてください。他の国に旅行している気分でしたね。おや、また新しいお客様がお見えになりました。それではこの方とは戦ってみましょう。よろしくお願いいたします。戦う場所は自分のキャッスルか相手のキャッスルかを選ぶことができます。よし、頑張ります。このプレイヤーさんも強いです。せっかく作ったのに。ご安心を。この戦いが終われば元通りに復活いたします。一安心です。心置きなく戦えます。そして先ほど育成したリリスも戦闘に参加します。回復してくれました。戦闘終了後は戦った相手のキャラクターのうち一人を仲間にすることができます。昨日の敵は今日の友ですね。いかがでしたでしょうか。マイキャッスルにはこのように様々な楽しみが用意されております。ぜひぜひ、ご主人様によるご主人様だけのマイキャッスルを作っていただきたいです。マイキャッスルには無限の可能性が秘められているのです。そう、マイキャッスルを制する者がファイアーエンブレム威風を制するのです。新システムマイキャッスル、ぜひお楽しみいただければと思います。それではゲームの中でお会いできるその日まで、お待ちしております。ご主人様、ファイアーエンブレム威風、白夜王国、暗夜王国。